人が少なくて魚がたくさんいて、とにかく大きい魚がいるんで、今まで何度もかかってはいるけど取れなかったり切られたりもしてるけど、よそではありえない経験ができるんで。お世話になります。東京から片道24時間で父島に着いて、そこから乗り換えてさらに2時間、全行程6日間かかるので、行ける時にはできればいい釣りをして帰ってきたいとはいつも思いますね。希望としてはいい磯マグロが釣れたら嬉しいですね。これ去年釣ったやつです。磯マグロ15キロ、確か15だったと。これが GT だね。これ僕は釣った魚じゃないけど GT。 知ってしまうともうなんか抜け出せないというか、もう多分やめられないよね。26時間。この長旅があるから守られてるみたいなところはあるよね。もともと生き物が好きだったから、もう漫画とか読まずに図鑑とか見ては世界中の動物とか生き物に興味を持ったり見たりしてたから。東京埼玉に住んでて海なしだったけど、それでもそれなりに海には馴染みはあったのかな。でもやっぱり本当に海に馴染みができたのはやっぱりその高校の時に船乗りのバイトをしてからかな。波の中に船が突っ込んでいって、甲板をもうなんか波が全部通り抜けるような大しけとか経験して、本当にその時に怖いなと思ってたから、そういう思いは今もあんま変わんないかもしれないよね。海が怖いっていうのは。こういう海だけ見てたらなんかのどかで平和で気持ちいいけど、まあそれでもやめらんないから、釣りと波乗りをどっちが長く続けられるかなっていうぐらいなことで。こんにちは、お世話になります。今回もよろしくお願いします。よろしくお願いします。急いもう今ルアーで来る人あんまりいないですか、このところ。いや、ルアーが多いです。やっぱそうなんですか。でも今回はまあ自粛があったんで、はいはい、全然その釣りのお客さん自体が来てないんで、絶対的には。ただ出るには出るんですけど、キャッチをしてないですね。取りきれない。でかいんですか。そうですね、でかいのはバカが出てるんですけどね。おいいじゃないねそんなの聞いたらね、もう頑張るしかない。言い訳聞かないよねタックルは最初はアキラ100のトリプル H、 ルアーはマリアのボア195ですね。いきます。当たった、当たった。小
小さいのはついてくるけど大きいのじゃないな。あー抜けた。和風だね。あ、バラクーダだ。ああ、はい、サンキュー。とりあえず初フィッシュはバラクーダでした。メーターあるかないかぐらい、5、6キロです。歯がすごいでしょ。それなりの大きさの魚だけども、小笠原に来ている上では下道といったら下道の魚ですね。イソンボが来たらいいんだけど、もうすでに疲れてる今は100の WH にして、よし、これは霞かな。黒いな。カッポレか。でけえカッポレか。でかい。20ぐらいの GT ついてたね。これカッポレとしては結構でかいサイズ。とりあえずまあまあ小笠原らしいのが釣れたからちょっとホッとしてます。食ったよ。ギンガメだ。これは霞かカッポレだね。霞だな。ほら、だんだん小笠原らしくなってきた小笠原らしいトレバリー3匹は確保できたんで、まあ一応来た甲斐はあったんじゃないでしょうか。休憩。ああ、暑い。こういう時間になるとどうなのかな。風も欲しいし。2日間やって1回2回でかいのはヒットしたらいいかな。いい時はもちろん4回5回ヒットするけど、ない時はもう多分1回ぐらいしかないとか、でかい魚は。ただヒットしなくても足元ひょーっと泳いでったり、そんな感じ。ちょっと日が高くて反応があるかどうかわからないけどやってみます。午前中と比べるととにかく潮が速く、もう激流と言っていいぐらいの潮が流れてますね。なんでかなりやっぱりこれだけ海が動いていると魚も活性が高いのかなと思って期待しています。小さいけどベイトが群れてて生命感はあるんで、それなりに釣れそうな雰囲気なんだけども。おお、霞だな。霞とカッポレだ。霞だな。やっぱりそれなりに魚はいついて反応してくるけど食うほどではなかったな。まだいるな。イソンボ。あー、外れた。でかかったぞ今のは。なんだよ、あんだけフルフッキングしてんのに。でかかったね今のは。魚があんだけはっきり見えてたからね。いや、でかかったな今のは。
もったいなかったな。しょうがないけど。あ、いるよいるよ、きっとベイトが逃げてるから。お、来た。お、来たよ。ああ、線際に行っちゃってるけど切れないでくれよ。霞かな。ああ、いいサイズの霞だ。はい、霞としてはまあまあ大きいサイズですね。こんな霞普通狙ってなかなか釣れないもんな。日も当たってるからめっちゃ綺麗でしょ。ダブルエッジ入ります。うん、釣ってみてよ。霞の反応めちゃくちゃいいよ。やっぱり小笠原の魅力っていうのは、来てもらうのが一番本当に身に染みて分かってもらえると思うんだけども、とにかく海が豊か、海が違う、よそではありえないぐらいの魚とつながれる可能性を秘めた海で。おお、あ、GT とサメ。縁があって桜沢君と一緒に行くようになって、今回が5年目5回目の小笠原になります。すごいラッシュだったね。すごかった。もう下からみんな突き上げてくるから、なんとか磯の釣りでと思ってたけど、そんなに僕は大きい魚釣ってないけど、釣り人の本能としてはやっぱ大きい魚釣りたいっていうのがあるから、自分が住んでるそのエリアで釣れる大きい強い魚っていうとヒラマサだからヒラマサを釣ってるっていう感じで、だから九州に住んでたらカンパチを狙ってるんだろうし、南の島に住んでたら GT を狙って釣ってるんじゃないかなと思う。どちらかというともう自分が先頭切ってやるというよりは、釣りの行き帰りであったり仲間とかと過ごす時間だったり、そういうのも含めて楽しむのが自分の釣りの今の楽しみ方かな。みんなが釣れて楽しく幸せになってくれたらいいなと。ああ、今そこにあるの？全然。うわー、きつい。いいですね。一番いいタックルっていうのはその人に合ったバランスの強さのタックルっていうのが一番いいタックルで、僕が使ってるタックルを体の小さい人が使ったらやっぱオーバーパワーで持て余してしまうだろうし、その人が使える一番強いタックルっていうのを使うのがこういう釣りではいいんじゃないかと思います。本当今日でもやばいぐらい釣れたよね、夕方はね。釣れましたね、今日は。ね。明日はね。ギャフがいるよぐらいの。ね。向き上げじゃなくて。昨日と違って曇ってきたんでちょっと体には優しくなりました。乗ってすぐフレッシュな魚がいるかもしれないんで、とりあえずやってみましょう。それなりに雰囲気はあるので流れの中を広範囲に探ってみます。
あー、来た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 ーすげえ。今カスミアジの大きいカスミアジの群れが入ってきました。ちょっとすぐ来るんじゃないかな。うわー、イソンド噛んでる。リーダーが噛んじゃってる。ああ、動かなくなった。お出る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 出ねえか。ラインが噛んじゃってんな。よし出たか。出たな。よし出た。よしよし。あ、サメにすごいね。15キロぐらいな感じかな。止まった瞬間に、あ、出たかな、ガツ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 みたいな手応えがずっとあったから、もうあの時かじられまくってたんだろうね。昨日も暗くなるほど活性上がってきたりしてたんで、これから良くなるんじゃないかなと思うけど、それを期待してもうちょっと頑張ります。続きも投げ倒したいと思いますけど、もう潮目がもう目の前まで来てるから、そういう意味ではちょっと距離出さなくていいから楽かな。さあ、いい時間なんだけどな。当たりましたね。でも、食ったよ。ああ、抜けた。食った。よし。うわ、止まんねえ。いや、どっかに根ずれしなきゃいいけどね。よーし、止まるか。よし、止まれ止まれ。止まんねえな。うわー、また行った。うわー、セカンドな。磯野だね。いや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 、これラインなくなりそうだな。よし、止まるか。いや、止まんねえ。いやー、3発目いってるよ。いや、スプールがずいぶん細くなってきちゃった。やばい止まれ止まれ。
よし止まった。いやこれを寄せんのきついな。ちょっと足がきつい。うわちょっと締める。やべまた行ってるもう。うわうわいやいったいったいった。ちょっともう腰が無理。うわラインがあと多分50ぐらいしかない。うわーまたいった。あー切れたか抜けた。はあやられた。切れたね。まあすげえ潮下の方に行っちゃってんだろうな。うわセカンドリーダーで切れてる。ねずれだね多分。あーすいませんどうにもなんねえ。今ではでかすぎましたね。何キロぐらいだろうね。50だからいかない。だよねいや疲れた。泳ぐ丸太みたいな感じだから、しかもこうニトロブーストついてるみたいな。いやーやられたけどこの2日間でまあまあすがすがしい負けだね。もう参った。やるよーちくしょう。森さんちは魚はいらないですか。これ大丈夫なんですか。これが沖縄かも。いるそれ食べたい。毎年だけど終わってしまうと早いね。毎回名残惜しいけど、でもまあ足りないぐらいがちょうどいい。森さんお世話になりました。船長にもよろしくお伝えください。小笠原はやっぱり確実に自分より大きい強い。自分の力を試すというよりは自分が試されるっていうような、そういうポテンシャルのフィールドだからやっぱり自分がどこまで通用するかっていうような思いから、毎年行くようになってるのかな。
まあ普段ねやってる平間さんの釣りもそうだし、もう小笠原なんかはもう完全に手加減なんかしないよね。自分のもう全身全霊フルパワーで対抗してもね、あんな風にやられちゃうわけだから。こんな海に来ることができたし、まあ、無事に帰ってこれたんで、また来年もねこういうことができたらいいなと、常に海と関わって生きていけたら、ありがたい幸せな人生じゃないかなと思います。